メリークリスマス。皆さん、クリスマスいかがお過ごしでしょうか。今日はですね、この、年末のブートキャンプ、なんと参加者が20人を超えました。今、21人参加です。ありがとうございます。そこでですね、まず、今日、この動画の最後まで見てもらったらですね、プレゼントを用意しておりますので、ぜひ活用してもらおうというのと、そしてですね、ちょっとお問い合わせが多かった件なんですけども、この3日間の学びということで、12月の27、28、29の3日間ですね、13時から18時の5時間で、3回で15時間、たっぷりとこの2025年の学ぶべきところをギュギュッと学べる機会なんですけども、どうしてもですね、このアーカイブ、3日間はちょっと無理だよって方が多かったので、アーカイブももちろんご用意してるんですけども、それがですね、今、1月8日までって書いてたのが、1月の31日まで延長させます。なので、しっかりとゆっくり学んでいただければというふうに思います。そして、フォロー会も行います。フォローはですね、この1月6日の14時から18時に、この時間にですね、来てもらえばですね、この時間、4時間ね、全時間じゃなくてですね、質問会をしますので、私にアンケート来ますので、オンラインでつないでおきますので、質問があれば答えるという形を取りたいと思いますので、ぜひですね、この時間も活用していただいて、あとはアーカイブでもですね、今回はアーカイブもかなり、そのままやってボタン操作をすればですね、割と身につきますので、全然この、27から29までちょっと予定入ってるっていう方もですね、安心してですね、アーカイブで学んでいただければというふうに思います。はい、改めて、この Google AI 活用、この3日間のブーキャンプの内容をですね、おさらいしたいと思います。まず、初日はですね、こちらですね、業務効率化クエストということで、ここはですね、Google と AI を徹底的にやります。はい。で、業務効率化ですね。もう人間がやる必要はないこと。もう2026年にこれやんない方がいいですよということをですね、とことんやります。メールの機能だったり、カレンダー、スマホ、動画ですね。あと、開発、これ生産ですね。で、今日この後、このアプリをですね、このチャットボット、ジェムをですね、プレゼントします。クリスマスプレゼントです。はい。なので、これちょっとやってみてですね、いいなと。で、こういうのがいっぱいありますので、感じてもらえばと思います。ね。経費生産をですね、年内に済ませておいてもらえばと思ってますので。はい。で、このあたりですね、まず、Gmail ですね。で、Google カレンダーとか、この辺サクサクとやってですね、領収書を、やっていきましょう。そして、最終的にですね、このスプレッドシートまでいきますので、はい、このあたりをですね、一通りやってみて、なるほど、これで Google スプレッドシート、Google の CD ですね、この風に使えばいいんだというのがですね、わかる内容になっております。で、アーカイブでですね、順を追っていけば、こういう風にできるんだなというのが、誰でもわかるような内容になっておりますので、はい。安心して見ていただけるというふうに思います。そして、Day2 ですね。ここでいよいよノートブック LM が登場します。最強の AI 秘書を1日で作るということで、ノートブック LM はですね、未だにね、検索の延長上で AI を考えられている人もいると思うんですけども、実はもう調べるというのだけではなくてですね、もう秘書なんですね。一番詳しい秘書だということで、間違いも起きにくいし、
2026年は確実にこのノートブック LM のようなラグっていうんですけども、自分専用の AI をいかに活用していくかというところがですね、大きなポイントになってきますので、これちょっと押さえておきましょう。で、何するかと言いますと、まずですね、最初はもう、その場でどんどんこうノートブック LM をやってみます。で、これめちゃめちゃ簡単なんで、どこにボタンをポチポチすればいいかというぐらいで、驚くぐらいいい、資料ができてきます。で、早速ですね、ここからどうやったデータをですね、作っていくかというところで、読書ですね。オーディオオーバービューですね。音声解説を作ってみます。はい。そして FAQ のボットですね。マニュアル自動化ということで、もう、いきなりですね、もう聞かれる側を卒業するということで、就業職とか議事録とか商品資料を投入して、こうやって申請方法はとか聞いてみるとかですね、こういったものを体験していただけるというふうに思います。で、この辺ですね、ご自身の資料とかを持ってもらえばですね、実際もうすぐその場で試せるという形になります。そして企画アイディアを出していって改善案とかダメ出しをやってもらいます。この基本操作をすることによってですね、ノートブック M ってこういう風に使ったらいいんだっていうのがですね、感じられる、2日目になっておりますので、ぜひですね、この辺でノートブック M の基礎的なところですね、押さえてもらえばというふうに思います。そして、Day3 はですね、表現力です。ここはもう本当に差が出てくると思います。はい。アウトプットをどうしていくかですね。形にするというところですね。差が出てきます。言うなれば、今までの、話っていうのは、誰でもできるので、じゃあ、どこまでアウトプットするのか。ボタンポチッと押しただけのアウトプットでいいのかって話なんですね。なので、修正でですね、ちょっと AI で間違いがあることを修正するというのはね、自分の顔写真じゃない写真が出たりするので、それを修正するというのはそれは当たり前なんですけども、それ以上にですね、どういうパターンでいけばですね、自分のビジネスを相手に、お客さんに、そして社員さんに伝えていくことができるかというのをですね、もう全部のノウハウをお伝えしますので、このナノバナナですね、差がついていくというところをですね、皆さんにやってまいります。はい。なので、ぜひですね、一個作ってもらえばと思いますし、それをね、なんか動画かなんかで送ってもらったら、面白いかなというふうに思います。はい。ということで、3日間終えるとですね、まず、業務効率化すると。この辺はもう常識です。もうなってきます。常識になってます。2026年にこの作業をやってたら、この人知らないんだ、みたいな風に言われてしまうことも多くなってくると思いますので、その辺はバッチリ押さえておきましょう。そして、ノートブック LM で自分専用の秘書を作ってからのアウトプット、出力。これを3日間でできますので、プレゼン資料の作りもそうですし、何かしら仕事をするにあたってですね、例えばワンオンワンの資料ですね、ワンオンワンシートを作りたいとかですね、ホームページ作りたいとか、そういった方にもですね、とても学べる内容になっておりますので、2026年はもうね、パワポは使わない。もうパワポも自動化していくでしょうね。なので、そういった自動化当たり前前提のところの表現がどうなのかとか、ね、会議とか打ち合わせする、商談する前に押さえておきたい資料、ね、それを作っておく。終わった後に議事録を送るだけじゃなくて、議事録じゃなくてですね、もう漫画を送るとか、ね、提案書を送るとか、もうそこまでできちゃうので、それでどんどん差をつけていきましょう。はい。ということで、最後まで見ていただいた、あなたにプレゼントを差します。この領収書やレシートを読み取る経理担当のけいちゃんです。これはジェミニのジェムという機能を使っているんですけども、ここで、
撮った写真ですね。レシートの写真をこんな風にガッと開いて、送信とすればですね、この写真のレシートをこう OCR というね、画像を読み取って、そして計算してくれると。この優れものです。これをクリスマスプレゼントします。はい。今一生懸命計算してくれると思いますけども、はい。出ましたね。48,021円だということになっております。はい。こんな感じですね。はい。私が何にお金使ってるかとね。でこれちゃんとね、確認も来るんですね。なので、もちろん最終的に人間のチェックは必要なんですけども、もうここまでやってもらうとね、かなり、もう時間短縮できると思いますので、これをプレゼントさせていただきます。はい。ということで、2026年は AI 当たり前時代に突入しちゃいます。なので、ぜひ、みんなで助け合ってですね、楽しく大活躍する。誰一人取り残さない DX をみんなでやっていきましょう。冒険の開始まであと2日と14時間21分28秒、7秒、6秒になっておりますので、ぜひ一緒に冒険をスタートしましょう。お待ちしてます。